りょうさんってゴミ収集の仕事してるんですか？ゴミの中で働くとか、キモくないですか？友人の婚約者は意地悪そうな感じで俺に聞いてくる。本当はこの時に結婚式に参列することも見合わせればよかったのだ。そうしたら大勢の前で恥をかくことだってなかったのに。だけどこの時の俺には予想もつかなかった。俺の名前は小野寺亮。地元のクリーンセンターで仕事をしている33歳だ。俺の担当業務は主にクリーンセンターに自家用車でゴミを搬入する人たちの対応だった。この日も順番にゴミを搬入に来た人たちを誘導していたのだが、ある一台の大型ワゴンを運転する男性に声をかけられた。あれ、お前亮じゃん。こんなところで働いてたんだ。俺は男性の顔を見てハッとする。あ、まさし、久しぶりじゃん。中学校以来かな。その男性は俺の中学の同級生のまさしだった。学生時代は同じクラスで勉強でも遊びでも何かと世話になった。だけど彼は中学3年生の時に親の都合で転校したのだった。それ以来連絡も取り合っていなかった。お前に会えるなんて地元に帰ってきてよかった。今日は彼女の実家の粗大ゴミを捨てに来たんだけど、まさかお前がここで働いているとはな。今度よかったら飲みに行こう。まさしは学生の時と変わらない気さくな感じで俺に声をかけてくれて、とても嬉しかった。偶然の再会を喜び合っていたその時、ねえまさし、ここ臭い。早くゴミを捨てて帰ろうよ。大型ワゴンの助手席から若い女性の声がした。見ると20代後半くらいのギャルっぽい格好の女性が乗っている。悪い悪い。あかね、こいつはりょうって言って俺の親友なんだ。りょう、こいつは俺の婚約者のあかね。まさしがそう言って紹介してくれたのだが、この人まさしの友達？こんなゴミだらけの中で働いてるとか、マジキモいわ。初対面にもかかわらず横柄な口を聞く彼女に俺は思わずびっくりした。すると、おい、お前失礼だろ。ごめんりょう、俺の彼女さ、いいところの社長の娘でちょっと口が悪いんだよ。まさしがそう横から口を挟んだ。彼は中学の時から気が優しくていいやつだった。だからそんなまさしと性格のきついあかねさんが婚約しているということに俺は疑問に思った。だけど今は仕事中、まさしの車の後ろにもたくさんゴミを搬入する車が並んで待っている。俺たちは話をやめてゴミの積み下ろし作業を始めた。うちのクリーンセンターは自家用車でのゴミの持ち込みの場合、指定された場所に車を停止した後、搬入者が自分でゴミを運ぶルールになっていた。そこでまさしが車のトランクから布団や壊れた家電などを次々と積み下ろし始めたのだが、おいあかね、お前も手伝えよ。大量のゴミを下ろしているにもかかわらず、助手席に座ったあかねさんは動きもしない。それどころかスマートフォンのゲームをしながら、いやよ、ここ臭いもん。臭いのが映ったらどうすんのよ。そう文句ばっかり言っている。まさしと俺が重い粗大ゴミを車から下ろしているのに、彼女はお構いなしのようだった。それから数日後、俺たちは俺の知り合いが経営している近所の居酒屋に飲みに行った。友人と久々に水入らずの時間を過ごすことができてとても楽しかった。まさしはいろいろと自分のことを話してくれた。何でも親父さんの勧めで例の横柄なあかねさんとの結婚が決まったらしい。結婚の話をするまさしは全く嬉しそうではなかった。俺も自分の仕事や今同棲している彼女のことなどを話し、夜も更けたのでまさしは家に帰っていった。俺は翌日休みの予定だったので、まさしが帰った後も飲み屋のおじさんと30分ばかり世間話をしていたのだが、ふと下を見ると
まさしが座っていた椅子の下にカード入れが落ちているのを見つけた。免許証が入っていたのですぐさま彼に電話をかけた。はーい、まさしですけど、彼は今トイレに行っているので私が代わりに出てます。電話口からずうずうしい感じの女性の声が聞こえる。あかねさんに違いなかった。あ、こんばんは。俺、友人のりょうです。俺がそう言うと、りょう？そんな人、あいつの友達にいたっけ？彼女はとぼけたように言う。この間、クリーンセンターで会いましたよね。ゴミの搬入で。俺がそう言うと、ああ、あのゴミの人ね。やだ、汚い。あかねさんは相変わらず失礼な調子だ。彼女は俺の話を遮って、あはは、そういえば聞いてみたかったんですけど、どうしてゴミの中で働いているの？毎日ゴミに囲まれて臭くない？こんなことを言い出した。はあ、まあ匂いはしますけど、仕事だから仕方がないし、きちんと洗濯して消毒すれば気にならないですよ。俺がそう言うと、でも家族の人は嫌なんじゃないかな。身内がゴミまみれで働いているとか考えるだけでゾッとするわ。失礼な彼女の言葉に内心イライラしながらも感情を抑えて、いや、そんなことないですよ。同棲している彼女も嫌な顔一つせずいつもよくしてくれています。俺がこう冷静に言うと、彼女いるんですか？うそ。あかねさんはわざと大きな声で驚いたふりをする。彼女がいるのがそんなに意外でしたか？ムカムカしながらも俺が聞くと、だってゴミの中で働いている人と付き合うとか私だったらできないな。あなたの彼女さんって頭がおかしいですね。あかねさんの言葉を聞いて俺は唖然とした。こんなことを言われたのは初めてだ。俺の職業や俺自身のことをけなすのならまだしも、会ったこともない俺の彼女に対して頭がおかしいとは何事だ。俺が文句を言ってやろうとした時、悪い悪い、電話変わったわ。もしかしてカード入れのこと？さっきないのに気づいてさ、居酒屋に忘れたっぽくて。電話を変わったまさしが慌てて俺に謝る。彼が電話に出たので、俺はあかねさんの失礼な発言についてそれ以上は追求しなかった。だけど正直、俺の心の中にはモヤモヤが残った。後日、忘れたカード入れを返した時に、お前、本当にあの女性と結婚する気なのか？まさしに単刀直入にそう聞いてみた。俺にはどうしても彼女の性格と優しい彼の性格が釣り合わない気がしていたのだ。実は俺の家は彼女の家に借金をしているからどうしても断ることができないんだ。6月にはもう式の予約もしているからお前も参加してくれよ。まさしはそう言って力なく笑った。それから数ヶ月後、あっという間にまさしの結婚式当日になった。結婚式はゲストが200名規模の大変豪華なものだった。どうやらあかねさんはこの式に相当力を入れているらしく、花嫁のお色直しだけでもう5回もあった。自慢のドレスを次から次へとまるでファッションショーのように着替える彼女は目立っていた。だけど俺はそれよりも彼女の着替えが多いせいで、常に高砂にポツンと一人で座っているまさしのことが気になってしまった。この夫婦は果たして結婚してうまくいくんだろうか。結婚を祝いに来た身でありながら、俺は正直疑問に感じてしまった。その後、式は順調に進行し、友人たちから新郎新婦へ向けた祝辞を送る場面になる。新郎側からは中学時代からの付き合いがある俺がみんなを代表して言葉を読み上げることになっていた。俺は数日前から自分の彼女や会社の先輩に相談して一生懸命に祝辞を考えていた。そして司会者に促されてマイクに向かって喋ろうとしたとき、新郎側の友人代表ってゴミの人なの？あかねさんが登壇した俺の姿を見て大きな声で言った。会場内には
一瞬どよめきが走る。俺は彼女の様子を無視して言葉を続けようとしたのだが、ちょっとまさし、あの人は呼ばないでって言ったじゃない。なんとゲストたちも大勢来ている目の前で、茜さんはまさしに怒り始めたのである。ゴミの中で働いているような人から祝いの言葉なんて欲しくないわ。花嫁が新郎側の友人のスピーチを止めてしまったのだ。予想外の出来事に司会者も驚いている。俺は事態を収めようと、まあ、茜さん、今日のために一生懸命に2人へのお祝いの言葉を考えてきたんです。ぜひ聞いてください。そう言葉をかけたが、彼女が次に言い放った言葉はとんでもないものだった。はあ、社会の底辺が私に気安く口を聞いてんじゃないわよ。この結婚式、総額でいくらかかってると思ってんのよ。この式は最初から最後までビデオで記録に残しているのに、せっかくの祝辞がゴミ男からなんて、一生に一度の晴れ舞台が台無しだわ。は？ゴミ男？これにはさすがの俺も怒りを覚えた。彼女は自分が目立つことしか考えていないのか。この結婚式は自分だけでなくまさしのものでもあるのに、夫となる人の友人を公然とけなすなんてどうかしている。確かに俺はゴミ清掃の仕事をしていますけど、それだって立派な仕事です。仕事というものは傍らを楽にすること。どんな仕事でも存在意義があるんです。俺がこう言うと、ぷぷ、底辺が負け惜しみを言っちゃって。いやね、清掃員は社会の底辺。夫との関係を切ってほしいわ。祝辞はいらないからさっさと帰ってちょうだい。全然懲りない様子で彼女はそう言った。はあ、なんてこった。公然と自分の職業を罵られ、恥ずかしい思いをさせられている。今日結婚式に来たのは間違いだったのかな。そう思いながら俺はこう言った。しょうがない。じゃあ帰ります。祝いに来た俺が愚かでした。そうよそうよ。あんたが出てきたとこだけ結婚式のビデオをカットしとかないとね。彼女はそう言って追い打ちをかけてくるが、その彼女に対して俺はこう言ってやった。じゃあまさしくんもクビにしますね。この言葉を聞くと、茜さんは、はあ？なんであんたがまさしをクビにするのよ。まさしはね、この町でも有名な超一流メーカー勤めなのよ。そこで今まで黙って話を聞いていたまさしが茜さんを遮った。茜、やめるんだ。この人を誰だと思ってるんだ。誰って、ただの底辺ゴミ男でしょ。彼女は鼻で笑ってみせる。しかし、いや、違う。仕事はクリーンセンターだけど、彼の家は俺の勤めているメーカーを経営している小野寺家なんだぞ。え？茜さんはそれを聞いた途端、今までの威勢はどこへやら一気に顔面蒼白になってしまった。そう、実はまさしの勤め先は俺の親父が創業した会社なのだ。今は叔父が経営者だが、俺も一応経営一族として会議などには参加することがある。だけど俺は人に役に立つことをやりたいという強い願望が小さい頃からあり、将来的には自分で清掃会社を立ち上げて経営したいと思っているので、会社は継がずにクリーンセンターで働いていたのだ。そんな、まさかこのゴミ男がまさしの会社と関係あるとか思わないじゃん。俺の正体を知った茜さんは相当うろたえている。それもそのはず。茜さんの実家の会社は俺の会社の下請けなのだ。俺のことを結婚式で罵倒していたと叔父たちに伝われば、彼女の両親の会社もただで済むわけがなかった。顔面蒼白になった茜さんの姿を見て、新郎のまさしはこう告げた。ごめん、茜。今までお前のことを我慢していたけれど、やっぱり想像を絶する非常識ぶりに結婚する熱もすっかり冷めてしまったよ。ご来賓の皆さん、申し訳ございません。今回の結婚は取りやめさせていただきます。新郎の一言に会場は騒然とし、突然の婚約破棄に茜さんは怒り出した。だけど
正志の意志は固く、見事に結婚式は中止となってしまった。そもそもこの結婚式は茜さんの両親が仕組んだもので、自分たちが甘やかして育て、手のつけられないわがままに成長してしまった茜さんを正志に押し付けようとしていたらしい。正志の家は茜さんの両親からお金を借りていたから、そこにつけ込んだのだった。だけど俺が結婚式で正体を暴露し、また正志の家の借金返済も手伝ってやることにしたので、目論見は見事に失敗に終わってしまった。それから数年後のこと、茜さんの実家の会社は俺の叔父が経営する会社との関係が悪化して倒産してしまい、一家離散。彼女はもう行方がわからないと正志は言っていた。俺はこの数年の間に念願だった清掃作業を行う会社を立ち上げ、今はその社長として仕事をしている。ある日のこと、俺は部下と一緒に清掃車を運転して今日の現場に向かっていた。確か現場は戸建て住宅で市役所から依頼された案件だ。到着すると問題の家の前にはずらりと市役所の職員が並んでいた。つい先日このゴミ屋敷でぼやがありましたよね。消防の指導も無視してゴミを放置し続けるなんて危険極まりません。近隣の住民の方たちからもこのゴミ屋敷にたくさんの苦情が来ているんです。ですから今日市役所の権限でゴミを強制撤去させていただきます。市役所の課長っぽい人がどうやら家の住人らしき人と話している。現場の近くによると、築20年くらいの家の周りには巨大なゴミのバリケードができていた。俺は役所の人と話している住人の前に近寄ったのだが、俺は役所の人が話している女性の顔を見てゾッとした。そのゴミ屋敷の主はなんと結婚式で散々に俺を罵倒していたあの茜さんだった。数年の間に彼女の風景は変わり果て、髪はボサボサ、肌は荒れ果てていて、年齢的にはまだ30代だろうに50代くらいに見えた。あまりの表変ぶりによく注意してみなかったら彼女だと気がつかなかったかもしれない。社長、お知り合いですか？俺の反応を見て不思議に思ったのか、役所の人に声をかけられて、俺は我に返った。いや、別に。とっさにもごまかしたけれど、茜さんも俺の正体に気づいたらしい。俺に気づいた時の茜さんの悔しそうな表情。自分が結婚式で散々バカにしていたゴミ屋に、結局自分がお世話にならなければいけない事態になっている様子はなんだか滑稽だった。あなたね、あなたのゴミ屋敷でみんなが迷惑をしているから、今日は特別にプロの清掃会社の社長さんにまで来てもらってるんですよ。こんなに大量のゴミ、市役所の職員だけでは到底運べないですからね。社長である俺が来たことが励みになったのか、役所の人はそう言って茜さんに向かって怒っている。何でもあの一件で結婚がなくなってしまった彼女は、その後何度も別の男性と結婚を試みたが、わがままな性格のために失敗ばかり。ストレスで物を溜め込む癖がついてしまい、この 2,3 年の間にゴミ屋敷を作り上げてしまったのだった。その後俺たちは3日がかりで茜さんのゴミ屋敷を片付けた。強制撤去の費用はすべてゴミの捨て主に請求することになっているのだが、なんと400万円になってしまった。彼女自身は払うことができないので、親戚に借金をしてなんとかお金を作ったらしい。彼女はその後もゴミを片付けた後の家に住んでいたらしいが、ある時から姿を見なくなってしまった。何でもこの町は居づらいと別の町に移ったという話だ。別の町でまたゴミ屋敷を作っていなければいいのだが、噂話を聞いて俺はそう思った。正志はあの一件の後、会社の同僚の中からいい人を見つけて無事に結婚した。俺も同棲していた彼女と結婚して、今はそのお腹に新しい命が宿っている。会社の業績は順調だが、生まれてくる子供たちのためにもますます仕事を頑張ろうと思い、ゴミ清掃の仕事に精を出す今日この頃だ。